正しく突っ込めたら勝ち選手権とかどうですか。あ、いいよ。あ、これ塩化水素で溶けるね。それいや、それ復活水素やろって言わんのダメ。それそうや。どうも、俺詰めたのです。どうも、俺詰めたのです。ふみゆんです。まこです。今日はユニバに来てまーす。今回の企画は、はい、絶対にユニバを楽しみたい男たち VS 絶対に勉強する男たちの暗記。まず僕とまこがユニバ楽しむ係です。いやー、いいねんけど、こいつ時期間違えてない。時期間違えすぎ。で、お前らが今回受験生サイドです。あと1ヶ月で模試です。あと1ヶ月で模試なんで頑張ります。はい、ありがとうございます。よろしくお願いします。で、今回はキム VS 電眼のバトルです。僕らはガイア、お前らはもうあのわちゃわちゃしてる。わちゃわちゃしてる。なるほど。引っ張る係。俺たちが足引っ張る係。新学校の修学旅行って、こう無理やり行かされるわけよ。はいはい、勉強したいのに、本当は。あ、すごい。で、そういう時に、なるほど、ディズニーランドとか修学旅行行くことになりましたと。なるほど。勉強したいのに、隣のやつはめちゃくちゃこう、なるほど、乗ろうぜ乗ろうぜ、うえみたいな。あ、なるほど。うっとしい。あ、はいはいはい、その中でも勉強しようという強靭なメンタルがあるかどうか。あ、じゃあ点数低かった方の相方はより相手を楽しませることができたっていう、そういうことやな。だから俺らが組んで、はい、俺の点数が負けたとするやん、はい、じゃあお前の勝ちではあるんよ。あ、そういうことか。じゃあ、ここもバトルで、じゃあお前の回るのは花尾キムで、回るのは俺マコ。そうだけど実は俺と俺が違う。まあ今回の暗記科目は、はい、文系総合です。は？英語、世界史、国語。うわ、きつっ。なる、きつい、きつい。まあ、そう、一問一答形式のやつが無理やろ、まあ、幅広く決まってるという。いや、無理やろ、これ受験生見ん方がええってこの、はい、あのさ、テストいつやんの？まあ、帰ってから。きつっ。だから、お前ってさ。じゃあ、制限時間は1時間で。いいかね。というわけでやっていきたいと思います。まあ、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 ハリウッドザ・ドリームザ・暗記。やばい。じゃあ行きますよ。はい、はい、石についてよーい、ドン。はい、始まりました。はい、始まりました。あ、さあさあさあ、じゃあ行こうか、キム君。行きますか。楽しもうぜ。楽しみましょう。じゃあまずは、はい、そういうのはええから、そういうのはええから、まず、はい、じゃあ腹減ったと思わへん。腹減りましたね。じゃあ飯食わへん。飯じゃ食べましょうか、はい、じゃあめっちゃ人多いな今日。月曜日なんですけど、あのマジでめちゃくちゃ人多いんですよね。みんなちょっと無職になっちゃった、もしかして。ならず者になってしまった可能性あるな。おおおテスト範囲、おおテスト範囲、えぐ。とりあえずな、とりあえずな、え、バイヤーヘア、何か決めようぜ。え、間一発で、とりあえず、まあ、間一発やな。バイヤーヘア、インバイヤーヘア、とりあえず何乗るか決めよう。とりあえず行こうぜ、決めてくれてよ。何でも行くで。プーヘア、正確に、スピリットヘア。じゃあとりあえずえぐ、これ無理無理無理、これ。マリオの方とか行きたいんやけど。マリオ、あ、そうなん。あ、そうなん。全然興味ない、こいつ。え、いけるで。いや、全然楽しい、楽しい。ほんまに、ほんまに。俺、あの、だって友達おらへんから、みんな嫌われたくないもん。とりあえず、入れ替え。勉強しすぎや、ほんま。もう、友達なくすぞ。これ覚えやすぞ。え、じゃあ、何してるんすってたか、お前、さっきから。修学旅行やで。な。修学旅行やで、キム君。はい。な。ゆうかさん、鷹の目です。鷹の目のミホーク。ちょっとさ、そういうのはええから、だから。そういうのはええねん。な。気悪いやん、こっち楽しもうとしてんのに。はいはいはい。ちょっと一番人気なさそうなアトラクションに並びたい。制限時間内にいかにこう回転率よくこう劇場に並ぶかっていうのがね、やっぱ大事だと思うんで。何のアトラクションか分かってないんだけど、これ何のアトラクションですか。年パスセンターです。年パス、はい、あ、すいません。あの、なんか年パスに並んでたって。キムさん、じゃあ何乗りたい。キム、フライングダイナソー乗りたいですね。オッケー、じゃあ行こう。ダッシュダッシュダッシュ、走ろう。俺、お前しか友達いい日なんやから、ちょっと俺に構ってくれよ、ちょっとは。開口超席。あ、じゃあ俺がやった。俺がやったらあかんねや、勉強。並んでんな。ハリウッドドリーム100分無理やん。1時間しかないね。ジュラパ行けばいい。ジュラパは多分安いてるで。ほんま、見るで。すごい、めっちゃ可愛い。ドイツの首相の方が可愛いです。ほんまに。リーズトラス、リーズトラス。あ、なんだ、エカロヤン。シャーロック・ホームズとかある。
謎解きまでな。あれ謎解きっぽい。謎解きっぽいよな。謎解きっぽいな。やりたいな。いやいや。いや絶対やりたくない。絶対やりたくない。ウクライナの人ゼレンスキー大統領。それは知ってるよ。カナダ首相がジャスティン・トルドー。ジャスティン・トルドー。ジャスティン・ビーバー。ジャスティン・ビーバーではない。ジャスティン・トルドー。ジャスティン・ビーバー。カナダがジャスティン・トルドー。ドイツがオラフなんや。アナと雪の王者。アナと雪の王者。フランスがエマニュエルマクロン。いやー多いな、75分多すぎるな、ちょっとこれ多すぎますよ。世界の指導者いけらん岸田文雄ね。もう岸田文雄さんとかちょっとお前ちょっと今は置いとこうや。日本の政治とかさ、とりあえずちょっと待って、これターキーレッグ、もう七面鳥の肉を求めてこんなにもう日本国民が並んでいます、はい、これちょっとオイルショック以来の出来事ではないでしょうか。これは調子どう、キムさん。悪いっす非常に悪いです。テストしてあげようか。じゃあ問題です。はい。 Keep your hair on。 落ち着く。正解。 Buy a head。 金貨で。正解。ナランドラモディ。インドの首相は恐竜の知識の方がやっぱ大事だよね。恐竜ってさ、インドの大統領関係しててナランドラモディ関係してない。知ってた。知らんな、それ全く知らん。イギリスの首相がリズ・トラスっていうの、女の人で、スペインの首相は、ペドロ・サンチェスって言って、サッカー選手みたいな名前しょ、ステゴサウルスではない。ステゴサウルスではない、まあ、やめろと思ってそんなこと言ってやめろって。これエグいわ、これ死にたなる。これ絶対エグいよ。エグすぎる、これ死にたい。ありがとうございます。メリークリスマスって言われてるお前、お前やば、お前一人だけバグってる。ツーアヘア、正確にぴったり寸分たがわず。スプリットヘア、理屈をこねる、些細なことにこだわる。ドゥーワンズヘア。俺たち何言うてんやろ、この空間で俺一人だけ何言うてんやろ。マジでもうやだやだやだ。ちょっと、意を決してね、第一アトラクションターキーレッグに並びたいと思います。もう修学旅行生見てみろよ、みんな楽しそうに遊んでるぞ。それなのにお前と来たらさ、そんなんやってさ、なあ感じ悪いで。ちょっとほんまに自分なんとか言ってよもう。はい、じゃあこの列にね並んでいきたいと思います。ゆみさん。はい。うえおい僕の邪魔のクオリティもだんだん下がってきました。おいおい。はい、ということでジュラシックパークで、けどすごいデイジーみたいにしてる。まあもう絶対そうだ。すごいすごい、めっちゃ可愛い。いいわよ、頭あるやん。何あんな頭あるやん。俺は勉強してんの。こっちは勉強してんの。こっちは勉強してんの。何勉強してんの。こっちは勉強してんの。ドゥーワンズヘア。9メートルまで大きくなると体重は12トンにもなると言われています。8時間80分やろ。ということでジュラシックパークスライドがですね、なんと80分待ちだということで、まあ並ぶか。問題。ソードアートオンラインでキリト君がヒースクリフと戦った時に使っていた剣の名前は何？ダークリパルサーとエリスデータなんですけど、とどめを刺したのはそのランベントライトです。正解。アニメワンピースにおいてギータに首ったけです。おお。ハブアイズオンリーフォー。あ、でも確かにそういう感じやな。ハブアイズオンリーフォーギータ。はい、というわけで今ですね、なんともう30分過ぎました。調子どう？進捗ダメです。でも結構覚えられてるぐらい。でも大統領テストしていい？じゃあ問題です、はい、日本に初めてサウナを持ち込んだのは誰？小林武史。今日来てした。ゲットインなサムワンズヘア。邪魔をするみたいな。正解。イライラさせるって。あ、イライラする。まあまあやな。まあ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 やな。これ無理てかこれ無理。ジュラシックパークあるある。ティラノサウルス。全然今姿違う。何言ってんのお前。なんで俺お前と来たんやろって今思ってるの。こっちは暗記してんのに。俺だってな、お前となんで来たんやろと思ってるから。なんでお前と来たんやろ。なんで俺お前と来てしまったんだろうっていう。なんでこんな勉強してるやつと来なあかんねんってやつ。楽しんできてくださーい。楽しんできてくださいって。楽しむとかいる勉強において。修学旅行来たらさ、それ楽しもう。まあまあまあ。でも俺受験控えてるから。でも息抜きも大事やな。
じゃあお前一人で行きます。オンワンズフェイスやから。オン地面に対してオンうつ伏せ。そういうことで。誰が顔でかい。お前俺の顔の話してんの。ほら行くで。うるさいなもん。もうちゃんと前見て。うるさいな。前見てへんと怪我するで。怪我せえへんお前。ターキーベーグいただきます。いただきます。今結構覚えた。今一通りをさらいました。アウンサンスーチハブアイズオンリーフォー首だけ。完全俺キム応援してる側やねちょっと今から並ぼうっていう気もならないんで、今回はねもう散歩です。まあ、せっかくの修学旅行なんでね、人間を見る、これがやっぱ大事なんじゃないかなと思います。人間観察。じゃあ日本の首相誰でしょう。遅い。安倍晋三。判断が遅い。岸田内閣。ああ。信夫。文雄ちゃん。文雄。全然あかんやお前。ちょっと文雄や。日本の首相やねん結構やばいなお前。よくよく考えたらお前。なんか。もう全然乗らんでいい気がしてきた。今何分経った？今25分とかだよ。しんどすぎる。ほんまにきつい。雑音がほんまにきつい。これ無理やこれ。とりあえず仮装してる女の子見て目の保養するっていうのはまあお前はそうやろ。お前はだからフライヤー。お前はだから俺は今から勉強する。ジュラシックって何なん。分からない。調べろよお前。ジュラキ関係ある。自分で調べろお前。え俺に聞くの。俺今英語やったんだよ。お前調べろ。英語やんこれ。調べろお前。これ英語やん。調べろお前。ジュラシックってジュラキのらしいぞ。やったやんか。っていうことは白亜紀のティラノサウルス出てたらあかんって言ってた。何言ってんの。今集中具合どう。いやもうめっちゃ集中してる。はい、はじめまして。はじめまして。あ、そうです。ありがとうございます。いやいやいや、大丈夫です。ありがとうございます。めちゃめちゃキャストかっていうぐらい丁寧な人やったら。いやでもちょっと俺もこの人数でちょっとはしゃぐのきついなほんま。はい、どっちかというとね、こう人がいないところでウェイってできるんですけど、人がいるところではウェイってできない。はい、そういう人種なんですよね。そうなんですね。やっぱみんなに楽しんでほしいから、はい、自分がこうなんかこうウェーってやるわけにはいかないんじゃないかって思っちゃうわけです。そうなんです。もう、頭ボーッとしてきてしまった。なんか問題出したのか。じゃあツーアヘア、なんかそいつ、なんかそいつの方向くみたいな。いや、正確にぴったり。それ難しいな。アイアンヘッド。これマジで分からへん。全然覚えてない説あるな。まあなんか頭の差だけ金さ。ああ、それは覚えてた。あいつらどうしてるやろな。はい、ということでようやく近づいてまいりました。ようやく乗りますね。楽しかったか。楽しかったです。うん、よかったな。まあでも俺もなんかよかった。連れてきてよかった。7対3で攻撃すると必要なるやつ。あ、ほんまや。あ、そういうことか。これシュールすぎん。これ内分表用ないわ。ほんま勉強する場所じゃないわここ今気づいた。パークの入会場についてご案内いたします。マジ何しに来たんやこれ。アリノリだー、アリノリだー。いっぱいいっぱいいっぱい。じゃあ今からテストしてます。はい、はい、頑張れ。
テストは、300点満点は？え？死後や、消しゴムなどの使用禁止です。消しゴム禁止一回も間違えられない。まあ、記憶飛んでませんが大丈夫ですか？いや、飛びました。飛びましたいただきます。はい、よーい、ドン。おっと、駆け出した電眼さんが一歩リードか。意外に覚えているこの男。いや、覚えてないね、それが。これやば、これこの試験ちょっと気分やばくない？はい、やば、やばこれ。日本語から英語もある。これやば、これテスト作文じゃ。野良くん相当難易度高っ。俺らの能力を高く見積もっておられるね、これ。マジのやつやこれ全部わかるこれマジのやつや、これ。花電史上過去最大の悲惨さがあるかもしれない。マジわからん、これ。わからない、わからない。放送事故が待っている。できたかな？僕もできましたかね？できたかな？採点終了。たまるキーさん、キムさん、お疲れ様でした。はいっす。はい。お疲れ様でした。もうなんか。お前、大丈夫大丈夫、意味ない大丈夫あのお前のその靴で多分あんまもう意味ないよ。じゃあ、キムが2倍以上で買ってないとキムの負けや。ああ、なるほどなるほど。いやいや、なんでじゃない。ああ、なるほどって言ったからもう負けてんねんて。なるほどって言ったから。今回のテスト、勝者はキムヨシです。え、じゃあ2倍以上。2倍以上です。すごい、それはやっぱやばい。すごいわ、それは。さすがに。いやでももう覚えれへんって、あんな環境で。キムヨンさん、300分の115点。おお、それでも3分の1なんや。タマルさん、300分の45点です。おお、ってことは3分の1すると15点。見て、うん、2年後のジャスティン・ビーバーって27年後のカスティン。1個言っていい、ほんまにきつかった。マジで覚えれんかった。念がマジできつそうやったな。マジで覚えれんかった。でもキムめっちゃ集中してたもんな。俺だって引き込まれてキム側の方に行っちゃったもん。キムが集中しすぎてて、なんか喋ってるのアホらしくなって、なんかちょっと俺も勉強しようと思って。やっぱこの引き込まれてもん、はい、そのこっち側の空気に。キャッチボールしてもらえへんってこんな辛いか。そうそうそうキム行くよ、行くよって言ったら、はい、というわけで、まあユニバーサル・スタジオ・ジャパンね、まあ、修学旅行で行く人いると思うんですけど、勉強しない方がいいってことですか、これは。あの、しない方がいいとかじゃなくて、すんな禁止で。まあ、というわけでね、まあ、素直に皆さん USJ を楽しむべきということで。当たり前です。はい、あの待ち時間やからとか言って単語帳開いてるやつ1ミリも頭入らんから、まあ、やめた方がいい、ほんまに、ほんまに。はい、というわけで、電眼はディズニーランド3年間禁止と。ええよ、ええよ。